お友達のはい、かなでです。かなでちゃんです。これから、ズームで Facebook ライブをやっていくのはい。両方撮ってますっていう。で、こんにちは。はい。あ言りがってますね。とうございます。はい。おはようございますですね。はい。おはようございます。今日は、はい。私、エリメスジュエルが友達、スリーロジックの伝道師のお友達のマミコのお友達そうです。はい。のかなでちゃんと一緒に、えーお話ししていきます。はい。よろしくお願はい、よろしくおいします。願いします。かなでちゃんは、マミコからスリーロジックのことをちょっと聞いてるというこはい。となんですけれども、どういうところ、どこまで聞いてさ、えっと、ちょっとセッションうん、を受けたうん、ことがあっうん、て、3つ、うん、E いい、と C と うん、L。はい、うん。そうですね。うん。E はエロ、C がお世話、ケアですね。で、L がラブということで、まあちょっとね、特殊な感じですよね。大好きですか？大好き？うん。大好きっていうか、エロとうん。か、お世話とか、ラブ、愛についてって。っていうか、そういうことにうん。なんかこう、特化した、うん、あ、そっかそっか。その学びっうん。うん。て、あんまりない。あんまりないとか、しかもなんかこう、ロジックになってる。うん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 。っうん。うーん。ていうのは初めて。うそうです。んうん。私は自分に愛とか、エロとかってあんまり関係ないなと思ってて始めたんですけど、学び始めたんだけど、お世話はね、うん。どんな人にでもやっぱり必要だなと思って学び始めたら、意外といいエロとうん。か、この愛についてっていうのに自分がこう、そういうものを持ってるって、でなんか驚きだっていうのがあって、なるほど。うん。そう、愛って何なのって考えることもあったうん。し、愛も、その言葉による愛とか、こう触られたら愛を感じるとか、あとは、この紙の紙面で結婚しますとかっていうふうに言う、あ、契約って契約、いう。そうそう、そういうののうん。愛の表現っていうのかな、それが3つあるよっていうのとかも全然知らなかったし、私はそれを3つすべて持ってるから、何が何だかわからないって。逆に持ってるからこそわからないって言ったところが、それが実践して持ってるんだ。で、そのうちに自分の体験をやっていくと、どれが強弱があるのかっていうのが、なんか自分の中でわかるようになってきて、あ、で、じゃあ、私はそのさっき先うん、生、おっしゃった、先生は最初その、いいうん、エロのとこうん、ろと、ラブうん。のところは、全然こう、興味なかった。興味なかったです。全然興味なかっ私は逆に人生のテーマが、た。そう、そうなんです。もう、だから、え人それぞれー、ですよね、やっぱりそれもね。だから、でもそれも含めて一個学ぶのもいいけど、やっぱ三つ学んでいくと、あ、そう、C ケアでしたね。すうん。ごい面白かったです。ああ、そうですよね。なんか私は余計なお世話をしてたっていうことで、やらなくてもいいお世話をね、しちゃってるっていうことが、どれだけ無駄なことをしてるのかっていうこととかね、が分かって。確かね、私はね、私はね、もう転ばぬ先の先の杖。杖もいらないタイプって言われて、すごい、本当にそうみたいな、うん、そう、全部なんか、そう、私にとっては、もう余計なお世う話になっちゃうかなっていうのーん。が、でもそれも言っとくと楽ですよね。なんか周りにもね。私にはそういうお世話いらないよみたいな感じのとか、うん。そう、そういうのとか知ってるだけでこれだけ違うのかなっていうのうん。は面白いなっていうこともあってね。です。うん。で、ちょっとこう、まみこちゃんにうん。聞いてから、うん。私結構映画とかドラマとか好きなんであすね。ーうん。で、なんか6つあるんですよね。うん。そうん。タイプがね。う。うん。うん。で、2つの組み合わせなんそうなの。ですよね、そのうちね。そで、それぞれ、映画とう。うんうん。かドラマに出てる人が、この人のこの行動は、1なんじゃないかうんとか、あ、うんうん。6っぽいなとかを、こうね、想像しながら、えっと、見ていく。見て、うん。見るのがね、結構楽しいですね。
前さ、そういうことを、そのマミコとね、マミコのグループで、この、ドラマがあるんだけど、これ何に見えるとかっていうのをやったことがあって、それも、面白い気づきだなっていうのをね、思ったんだよね。自分のパターンがわかる。自分のパターンがわかるのももちろん大事だけれども、相手が何を持ってるかっていうのがわかると、それに対して接していくことができるから、結構面白いな。なんかこう、コミュニケーションが円滑というか、あの、受け入れられるよううんにうんうん。なるし、受け取れるようになるっていううん。のかな。ね。うんうん。そうですね。いやー、でも、やっぱり失敗してみると、ここがあそこ、こうだったからなんだよね、とか、自分に持っているものを要求して、相手はそれを持っていないっていうのに気づいてなかったっていうのは、なんか大きいのかなっていうことが、なんか日常生活全般にうん、すごく活かせるっていうか、どんな場うん、面でも、うん、うんそれこそこう子育てでも、そうね。ね、あの、エロとか、うん、ラブとかなってうん、るけど、そういう恋愛とかにうん、限らうん、ず、どんな人間うん、関係とか、こう、コミュニティのうん、中の、そう、うまくやっていうん、くにも、知ってると役立ちますね。うん。いやー、その、フラクタルキーっていうののね、奇数と偶数って、それを分けるだけでも、それを知ってるだけでも本当すごい面白いし、あれであ、すよね。行く方と受け取る、そうそ待ってるう、方うん。みたいな。うん。かなでちゃんはうん。行く方、そう。私は受けるっていう感じでね。そう。だからこそ、投げられると私は答えられるけれども、自分からこう、行くのはなかなか、昔こう、わーって言ってても、なんか違うなーって思ってたのはそのことだったんだなーっていうか、だからこういうことやってるよーって言って表現していきながらそれを待ってるっていうのが私はいいパターンだったかな。ね。うん。なんか私はこう、ちょっとこう、セッション、うん。まみこさんに受けただけなんですうん。うん。けど、しっかりこう学びたいとうん。なったうん。らどうすればいいんですか？あの、スリーロジックの伝道師っていうのがみんな、先生として教えることができるので、言っていただけると、今はたちが、私が受けた時は E、C、L、まとめて、3つまとめてっていうことだったんだけれども、でも最初はやっぱりもう興味のある L、ラブだけやってみたいとかっていう単発受講ああ、ができるなるほど。ようになったので、私はそれこそ愛とか、エロとかは興味なかったけど、まあ、お世話だけ受けたいなと思ったんだけど、その時は全部まとめて先だったから。生興味ないって、興味ないとか言って、そういう人こそ絶対興味あると思った、私。なんか、ねえ、興味ないけど、だから、見ないふりっていうか、うん、こそうね。う、見ないうん、感じだったうん、んじゃないですうん、か？ほんと。先生。むっつりってやつですかそうら。そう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 。うん。うん。そうね。でもそれが、だから3つまとめて受けたから、逆にそれを知ることができたっていう、まあ良さもあるし、っていうこともあるので、最終的にはみんな全部受けた方がいいよねっていうのもあるんだけれども、そういう風な感じで単発でもできるし、まとめてでも受けられるうん。しっていうことをね、今はやってますよということで、あれですよね、こう、エロは、こう、ロマンスの入り方。入りうん、方、うんうん、なんか一流の人がうん、いたとうん、きに、どういうふうにアプローチすれうん、ばいいのかうん、とか、もう逆にアプローチせずに、こう誘い込むう方がいん、いのかとか、なんか、そういうそうことでですね。すよね。うんうんうん。はい。また、そういうところをうまく使い込んでいかないとね、まだ頭の知識だけで、私は実践が伴ってないので。あと、L もね、なんか知らない価値観、うん、えっと、崇高でないうん。と、世俗的な愛。そうそうそう、世俗的な愛っていうのが、なんか、こう、一言に愛と言っても、うん、大きく分けて、こう二つあって、それぞれ4つとか7つとかあるんですうん。そうよね。ですね。で、自分が、自うん、分が持ってない価値観を知ることが、例えば愛イコールお金とか、愛イコールセックスうん、とか、セックスも契うん、約に基うん、うん、づくものとか、いろいろあるんですうん。よね。うんそうなんうん。うん。です。もうそこがね、
驚きですね。驚きでした驚ね。きでした。やっぱり自分しか生きたことがないから、隣の人が、ね、こんなに近くにいても全然違う価値観のもとに、この愛とかエロを語っているっていうのは、うん。ね、そう、うん、特に、受講した同じね、仲間の中で、もう絶対そのエロとかラブとか興味なさそうな人の方が、そういうもう世俗的な愛をいっぱい持ってるとかね。だからこそ、持ってるからこそ多分、ちょっと見ないふりしてたのかなっていうのとかが分かったり、うん。で、崇高な愛なんて私は一個も持ってないっていうことで言うと、持ってる人と比較して、あ、だからこういう人はもう大きな愛に包まれてるっていうか、いうことなんだなっていうことを感じたりっていうことができるのでね。もうぜひ、まあ、セッション受けていただくのもいいし、セッションプラスその学びをやるっていうのもいいしっていうことで、スリーロジックにね、触れる機会をね、いや、本当に一うん、回ちょっとね、知っうん、てるまる子ちゃんからそう、聞いただけでもうん、面白いことばっかりで、うん。うん、だからもう、まみこちゃんも教えられるから、まみこ先生に、教えてほしいって言ったらね、教えてもらうこと。まる子ちゃんはなんかエロとか得意なんですよああ、ね。そうです。もう、私がわからないことをどんどん教えてくれるし、っていうことでね。そう。あとは、スリーロジックのね、仲間のいいところっていうのがあって、もう単発で、受講するんだけれども、そこを支えてくれるメンバーっていうのがね、いて、私は24っていうタイプなんだけど、かなでちゃんは51っていう数字を持ってるんですね。そうすると、1、2で、4と5だから、3と6っていう人がいないんですね。この2人だけだったら。そしたらその3と6を持ってる人が入ることによって、いろんなことを、あ、私はこう思うよっていうことをシェアしてくれたりとか、学んだ後のシェアとかができたりするので、そういうのもね、面白いなっていうのがね、あるのが、もう熱いグループなるほど。です。ちょっと私そういうの入るの、苦手なんですけど、苦手大丈夫ですか？もう、うん、逆に、私、群れない、あ、群れるのが苦手なんですけど、大丈夫ですか？シェアだけしていただける。ね。うん。そう。全然群れたい時に群れていただいて、ここを教えたいなとかさ、ここ私の体験を話したいってうん、いうことだけやってもらって、あとは関係ないわって言って、さーっと去っていっていただいても全然もったいないんでね。うん。そう。群れるっていうよりも、それこそ、51っていうタイプだったら、その他の番号の人のことがわからないっていうのを、こう、興味持って、こう、見に来てもらうっていうのもね、いいかなと思いますね。うん。はい。ということで、じゃあ、いや、小田が、よってそういう話で、話で、はい。私も、講座、やったー。うん、はーい。はい。お待ちしてます。顔が消えちゃった。じゃあ、この辺で一区切り。はい。